テスラ株は390ドルで一度踏みとどまりました。ただし、ここで安心するのはまだ早いです。今回本当に重要なのは390ドルを守ったことではありません。次に416ドルの壁を突破できるかです。おはようございます。ケンです。前回はテスラ株が急落し、390ドル付近を守れるかどうか、これが最大の焦点とお話ししました。その後の最新チャートを見ると、テスラ株は一度386ドル台まで下げ、そこから406ドル台まで反発しています。つまり、前回見ていた390ドル付近では、一度買いが入った形です。これはポジティブです。ただし、もう大丈夫、強気転換と見るのはまだ少し早いと思います。なぜなら、テスラ株の上にはまだ重要な壁が残っているからです。その壁が410ドルから416ドル付近です。今回の動画では、テスラ株が390ドルの防衛に成功したのか、そして次に416ドルの壁を突破できるのか、この2つを日足や移動平均線、RSI、ボリュームデルタから整理をしていきたいと思います。まず前回までの流れ、これを簡単に振り返ります。テスラ株は450ドル付近の壁を突破できずに失速しました。その後420ドル台、400ドル付近、そして200日移動平均線も下回りました。この時点で短期的な反発シナリオは一度崩れたと見ていました。そこで前回の焦点は390ドル付近を守れるかどうかです。なぜ390ドルが重要なのかというと、50日移動平均線が近くにあり、短期的な下げ止まり候補だったからです。もしここを割ると、次は380ドル台、さらに360から370ドル台も意識される展開でした。ところが今回は一度386ドル台まで下げて、そこから406ドル台まで戻しています。つまり309ドル付近では売りが止まって買い戻しが入ったように見えるんです。ここは前回より明らかに改善したポイントです。ただし今回の反発をどう見るのかっていうのが大事になります。400ドルを回復したから強いって見るのは少し早いです。もちろん400ドルの回復自体っていうのはポジティブです。400ドルは投資家心理としても意識されやすい節目です。前回は400ドルを割っていたので、そこを再び回復したっていうことは短期的にはいい変化です。相場で本当に大事なのは回復後にどこで止められるのかということになります。今回のテスラ株は406ドル台まで戻しています。しかし、まだ410から416ドル付近を明確には突破していません。ここを超えなければ、今回の反発は売られすぎからの一時的な戻りで終わる可能性っていうのもあります。今は反発したから強いではなくって、反発が本物なのかどうか、これを確認する局面です。次に移動平均線を見ていきます。ここが今回の一番大事なポイントです。現在、50日移動平均線は398ドル付近にあります。株価は406ドル台まで戻しているので、50日線は一度回復しています。これは悪くはありません。前回は50日線付近で止まれるのかっていうのが焦点でした。今回そこから反発しているので短期的に買いが入ったと見られます。ただし問題はその上です。20日移動平均線は415ドル台、200日移動平均線も415ドル台です。20日線と200日線がほぼ同じ価格帯に重なっています。これはかなり重要です。20日線は短期の勢いを見るラインです。200日線は中長期の投資家が意識しやすいラインです。この2つが410から416ドル付近にあると、そこが強い上値抵抗になりやすいということになります。現在の株価は406ドル台、ちょうど壁の手前まで戻った状態です。ここを超えられるかどうかで、チャートの印象っていうのは大きく変わります。もし416ドル付近を明確に突破できれば、印象はかなり良くなります。20日線と200日線を同時に回復することになるからです。短期の勢いも戻り、中長期の重要ラインも取り戻す。そうなると、
390ドルでの反発っていうのは一時的な戻りではなくって、再び上を目指す動きの可能性が出ます。その場合、次は420ドル台、さらに430ドル台まで戻せるかどうか、これが焦点となってきます。一方で、416ドル付近で止められる場合は注意が必要です。その場合は、今回の反発っていうのは、売られすぎからの自立反発の可能性っていうのがあります。自立反発っていうのは、下がりすぎた後に一時的に戻る動きです。ただ、それが本格的な上昇トレンドに戻るとは限りません。416ドルで止められるならば、再び400ドルを試す展開っていうのも考える必要があります。次に RSI を見ていきます。前回は4時間足の RSI が31付近まで下がっていました。これはかなり売られすぎの水準です。そのため短期的には反発が出てもおかしくないと見ていました。今回は日足の RSI が48から49付近、4時間足も49付近まで戻しています。売られすぎの状態からはかなり回復しています。ここもポジティブです。ただし、まだ50を明確に上回っているわけではありません。RSI で50というラインはかなり重要です。50を上回ると買いの勢いが戻ってきたと見られやすくなります。逆に50付近で止まると勢いは中立、またはやや弱い状態と見られます。今のテスラ株は弱すぎる状態からは回復しました。でも強い上昇トレンドに戻ったとまでは言えません。RSI もチャートと同じで改善はあるが確認不足です。次にボリュームデルタを見ます。今回は直近でボリュームデルタにプラスが出ています。これは急落後に買い戻しが入ったことを示しています。前回は売り圧力がかなり強く出ていました。特に400ドル割れの局面では売りが優勢でした。しかし今回はそこから買いの反応が出ています。これは明らかに前回よりいい点です。ただしここでも大事なのは継続性です。一度買いが入っただけでは、まだ反発が本物とは言えません。買い手が主導権を取り戻すならば、410から416ドルを超える場面で、出来高や勢いがついてくる必要があります。出来高が弱いまま、416ドルで止まれば、そこは戻り売りが出やすい場所です。今回のボリュームデルタは改善はしています。でも、まだ決定打ではありません。はい。では、ここから見るべき価格帯、これをね、整理していきたいと思いますけれども、まず一つ目は、410ドルから416ドルです。ここが今回の最重要ラインです。20日線と200日線が重なるため、かなり意識されやすい価格帯です。ここを突破できれば、390ドルの防衛からの反発、これが本物だった可能性が高まります。逆に、ここで止められるならば、戻り売りに注意です。二つ目は400ドルです。400ドルは心理的な節目です。今回400ドルを回復したことはポジティブです。ただし、ここを維持できるかどうか、これが大事です。もし400ドルを再び割ると反発の勢いは弱くなります。その場合、もう一度390ドル付近を試す可能性があります。3つ目は380ドルから390ドルです。ここは前回の防衛ラインです。今回一度はここから反発しました。もし再びこのゾーンまで下げて割り込むと、今回の反発は失敗だった可能性が高まります。その場合は360から370ドル台も意識される展開になります。はい。ということで、ここからのシナリオを3つに分けて見ていきたいと思います。1つ目は強気シナリオです。410から416ドルを突破し、その上で維持するパターンです。20日線と200日線を回復するので、チャートの印象はかなり改善します。その次は420ドル台、さらに430ドル台っていうのが見えてきます。この場合は390ドル付近の反発はある程度信頼できる動きだったと見ることができます。二つ目は416ドルで失速するシナリオです。これはかなり現実的に注意したいパターンです。400ドルは回復したものの410ドル付近で止められる。この場合、今回の反発は一時的な戻りだった可能性があります。特に出来高が弱いまま止まる場合は、再び400ドル付近まで下げる可能性があります。大事なのは416ドルに届くかではなくって、超えて維持できるかどうかなんです。一瞬超えてもすぐ売られるならば、まだ強いとは言えません。
3つ目は400ドルを再び割るシナリオです。これは弱気シナリオです。400ドルを再び割り込むと390ドル付近の再テストが見えます。さらに390ドルを明確に割るならば、前回の防衛は失敗と見られやすいです。その場合は380ドル台、さらに360から370ドル台も視野に入れます。このシナリオでは、売りが再び主導権を握る形になってくるんじゃないかと思います。はい、ということで、今のテスラ株を僕の視点でどう見るのかっていうのを最後に見ていきたいと思いますけれども、僕は前回より明らかに改善しているとは思っています。390ドルで売りが止まり、400ドルを回復し、50日線も上回りました。これは僕は素直にポジティブだと思います。ただし、強気転換が確定したとはまだ言えません。理由はまだ20日線と200日線を回復していないからです。つまり今は反発の確認の局面です。390ドルを守ったことは良い。400ドルを回復したことも良い。でも本当に大事なのはここからです。410から416ドルを突破できるのか、そしてその上で維持できるのか、ここが次のチェックポイントになってきます。今回も大事なのは感情で判断しないということです。前回の急落で弱気になりすぎる必要はありませんでした。一方で反発したからといってすぐ強気に戻るのも早いです。下がった時も上がった時も見るべきなのは条件です。390ドルを守ったのか、400ドルを維持できるのか、416ドルを突破できるのか、条件で整理すると相場をかなり冷静に見られるんじゃないかと思います。はい、ということで最後にまとめていきます。テスラ株は前回の390ドルの防衛線から一度反発しました。一時386ドル台まで下げた後、406ドル台まで戻しています。400ドルを回復し、50日線も上回ったことはポジティブです。ただし、410から416ドル付近には20日線と200日線が重なる重要な壁があります。ここを突破できるかどうか、これが次の最大ポイントです。今週見るべきポイントは3つです。410ドルから416ドルを突破できるのか、400ドルを維持できるのか、380ドルから390ドルを再び割らないのか、390ドルの防衛は一度成功したように見えます。反発が本物かどうかっていうのは416ドルの壁を超えられるかで判断したいところじゃないかと思います。焦らず次の反応を冷静に見ていきましょう。はい、ということで本日の内容は以上です。今回の動画が参考になったと思われたら、高評価をよろしくお願いします。僕の YouTube は毎日発信しています。僕の YouTube をご覧になってもらえば、テスラの情報はほとんど網羅すると思いますので、チャンネル登録がまだな方はチャンネル登録の方をよろしくお願いいたします。では今日もご視聴していただきありがとうございます。テスラのある生活を楽しんでいきましょう。ではまた。推進です。株式会社エコファクトリーの輻射熱の体感会、夏の会の日程が決まりました。ぜひ真夏の輻射熱、クーラーとは全然違う涼しさの次世代体験を体感してみませんか？日時ですけれども、7月17日金曜日、こちら姫路の武道館で時間は13時から15時まで行います。そして7月22日の水曜日、こちらはエコファクトリーの東京支社で行います。参加したいなって思われる方は僕の LINE の方からお問い合わせの方よろしくお願いいたします。はい、ということで本日も最後までご視聴していただきありがとうございます。素敵な一日をお過ごしください。ではまた。